ゲート入りはあと4頭ほど、待ち金堂々、そして今人気の丹後の節句、6番の土佐瑞希向かって収まって、このレース5勝の西側騎手です。リワードリメイン。グランプリ、第42回高知県知事賞。フルゲートのメンバー、最後に12番、マルハチゲティが向かって、体勢が整った。スタートしました。リワードリメイン、好スタートを切りました。大外ではマルハチゲティ、間からケイアスケート、チョップチョップ、この6枠2頭が行きました。3番手マルハチゲティ、タンゴのセック、キングサラディン、内からリワードリメイン、その後リワードレブロン、中段に続いて4番ダイヤモンドビット、後方はレプラコーン、ウィザードブラスト、トサミズキ、最後方待ち金堂々、全体15、6馬身と開き気味、1周目の、さあ1コーナーから2コーナーに向かっています。先手を奪ったのは7番のチョップチョップ、石本淳也が引っ張ります今年のレース。リードは1馬身ぐらいです。2番手に8番ケイエスケート、遅れて2馬身差12番マルハチゲティです。向こう正面へと入りました。あとは2馬身差10番のキングサラディン、その後9番タンゴのセック、内からリワードリメイン、外からリワードレブロンも上がって、その後4番のダイヤモンドビット、3馬身差レプラコーン、そしてウィザードブラスト、後方からは待ち金堂々、土佐瑞希は最後方となりました。1周目の3コーナーです。全体20馬身ぐらい開きましたか。淡々とした流れになって7番チョップチョップのリードは1馬身半ぐらいです。じわっと接近する三村信久とケイエスケート、その後2馬身差12番マルハチゲティが3番手です。あと2馬身差リワードリメイン。さあ動いていくのかキングサラディン、現在4番手集団。その直後に9番タンゴのセック絶好位につけている。その後4番のダイヤモンドビット、リワードレブロンが外に並んで、後方はレプラコーン、さらにはウィザードブラスト、待ち金堂々、土佐瑞希が最後方の一群で、さあ2周目に入ってまいります。先頭は8番のKSKとか7番のチョップチョップか2頭並んで、あとは3番手にマルハチゲティです。その後10番キングサラディン4番手、内に3番リワードリメン、単語のセック徐々に動いていくのか、その後にリワードレブロンとダイヤモンドビット、レプラコーンが先段に接近して、その後ウィザードブラスト、依然として後方ですが、土佐瑞希と待ち金堂々で残り1000メートル標識を通過。さあ各馬2コーナーへと向かっています。隊列変わりません。先頭は7番のチョップチョップです。リードは体半分から首。KSK と2番手、マルハチゲティが3番手。外からキングサラディン、徐々に動いたか、岡田義嗣2コーナー回って800を切って、リワードレブロンとタンゴのセックも動いてくる。リワードリメインがちょっと後退、その後レプラコーン。外からはウィザードブラスト動いた。ダイヤモンドビット、土佐瑞希後方から2投目に上がって最後方2番、待ち金堂々。全体は13馬身ぐらいで600を切りました。3コーナー勝負どころに向かっています。先段3頭ほど一段になりましたが、さあ今度はKS系統を捉えまして、マルハチゲティが動いていって、さらにはその外からもう1頭キングサラディン、あとはリワードレブロンとタンゴのセックが現在4番手集団400を切った。その後方グループからは3番リワードリメイン、と大外から土佐瑞希が今先頭まで5、6馬身の差、一気に足を伸ばしたところで第4コーナーのカーブ、今度はキングサラディン先頭、岡田義嗣リードは2馬身ぐらい、4コーナーカーブから直線200を切って、キングサラディン先頭だ、マルハチゲティとタンゴのセック、その後リワードレブロン、追い込む勢から土佐瑞希、現在5番手100を切りました。キングサラディン先頭、リードは2馬身、2番手タンゴのセック、3番手リワードレブロン、キングサラディン大馬ゴール、2番手9番タンゴのセック、3番手11番リワードレブロン、その後土佐瑞希追い込みましたが、岡田義嗣またまたやりました。キングサラディン重賞初制覇。上がりの800メートル52秒8、600メートル39秒8。単語のセックよりも一歩一歩前でレースを進めた10番のキングサラディン。岡田義嗣騎手、さすがはベテランジョッキー、2400メートルの長丁場。高知で重賞3勝目とした岡田義嗣騎手、キングサラディンは重賞初制覇。そして才川正光厩舎もこの高知県知事賞は初制覇です。見事な岡田義嗣騎手のリード、10番キングサラディン快勝でした。2番手に9番タンゴの節句、3番手11番リワードレブロン、その後土佐瑞希とマルハチゲティが続いています。10番のキングサラディンです。またまた仕事人ぶりを発揮した岡田義嗣騎手、黒潮マイルチャンピオンシップ24万石賞に続いてこの高知県知事賞をも制しました。10番のキングサラディンです。レース確定までお手元の勝ち馬投票券大切にお持ちください。